いろんな品質を求めるお客さんがいらっしゃいますので、それぞれのお客様にとって最適な画質が高い生産性で出せるようなことを目指しました。画質というふうに考えたときに、私は大きく3つあるというふうに思ってます。1つはどういう色を出すかというのが1つ、もう1つがインクジェットプリンターなので、どうしてもドットを打って絵を形成します。そのためにじゃあドットをどういうふうに最適に配置するのかっていうのがもう一つで、最後はシリアルプリンターの特性上、ヘッドが動く方向と紙が動く方向が垂直に交差してますので、それらを調整してどうやって均一な面を作るかっていうのが3つ目になります。それぞれ3つが合わさってエプソンの画質ができているというふうに考えています。どのぐらい鮮やかな色を出すかっていうのがまず一つあります。で、次にどういう色を出すかっていう設計の思想があります。で、その思想に基づいて、じゃあインクをどうやって使えばいいのかっていう、その大きくはその3つで成り立っています。特にたくさんのインクを使う場合っていうのは、色域の中でインクが入れ替わりながら色が変わってきます。滑らかにつながないと、そこの間に不自然な階調の破綻が起きたりします。そういうことが起きないようにインクの発生をコントロールする、色域の中を視覚的に見られるようなこういったツールを使いまして、色の変化が滑らかになっているかどうかを確認してます。で、滑らかになっていないところは何らかのそのインクの発生に不自然さがありますので、そこを直すようなことを行いました。具体的に言いますと、これはガマットの全体をこう表している色空間になるんですけども、こういったところに不自然な色のつながりができてしまうと段差が起こって、ここに階調破綻が出てしまいます。なので、こういうものが起きないように、滑らかにここがつながるようなインクの発生にするというようなことを映像を見ながら最適化していきました。ドットの配置に関しては、なるべくドットが分散して人間の目にザラザラした感じが見えないようなことを意識しました。ただし、そのために小さいドットをただ使えばいいって話になってしまうんですけども、それだけでは発色性が犠牲になってしまうので、しっかり色を出したいところは大きなドットでしっかり色を出しつつ、色の淡いところについては小さなドットをなるべく人の目に流情感がわからないような分散性を持って最適に配置するっていうのを心がけて作りました。パスごとにどうしてもこういう周期的なムラが発生してしまうので、そのムラをうまく相殺するような送り量を調整することによって、バンディングが出ない画質というのを作り込みました。一つはこのつなぎ目のところをまずかぶせることによって、ここが離れたり短くなったりすることによるバンディングを防ぐというのが一つ、もう一つはこの周期的に起こっているバンディングを少しこう重ねたりすることによって、周期の位相をずらすことによって、うまくこのへこみをなくなるような周期のところを探して平らにするということをやりました。これまでサイン系では写真を諦めていたお客様でも、今回のプリンターでは写真画質に満足していただけると思います。このプリンターを使って画質に対する要求の高い画像をどんどん出していただきたいなというふうに思います。